Thank you.
ございます。おはようございます。時間になりましたので礼拝を始めていきたいと思いますが、その前に前奏を持って心を静かに落ち着かせて礼拝の準備をしたいと思います。ではよろしくお願いいたします。神に近づく者は神がおられることと神がご自分を求める者には報いてくださる方であることを信じなければならないのです。それでは賛美歌を賛美歌24、父の神よ、賛美しますので、お立ちできる方は立って賛美いたしましょう。Thank you.
それでは皆さんと一緒に使徒信条を唱えたいと思います。使徒信条。我らは天の父に父し全能の父なる神を信じず、我らはその一人を我らの主イエス・キリストを信ず。主は聖霊によりより宿り、乙女マリアより生まれ、本領ピラトのもとに苦しみを受け、十字架につけられ、死にて葬られ、黄泉に下り、三日目に死人の父よりよみがえり、天に昇り、全能の父なる神の右に立ち下がえり、賢いより下がれて、生きる者と死ねる者とを裁きたまわ。我らは聖霊を信ず、聖なる行動の兄弟が生徒の交わり、罪の許し、体のよみがえり、常しえの命を信ず。アーメン。続きまして、神様が教えてくださった主の祈りを唱えますが、主の祈りは、パンフレットの裏にも書いてございますし、パネルにも出ておりますので、それを使ってお祈りしたいと思います。主の祈り。天にまします我らの父よ、願うとは皆を離れさせたまね、御国を来たらせたまね、御心の天になるごとく地にもなさせたまえ、我らの日常の糧を今日もたたえたまえ、我らに罪を犯す者を我らが許すごとく我らの罪をも許したまえ、我らを試みに合わせず悪より救い出したまえ、主と力と栄えとは限りなく何時のものになればあり。司会者がお祈りさせていただきます。心を一つにしていただければありがたいです。ハレルヤー。天の神様、今週もここまで守られて感謝いたします。また今日はアメリカから遠路はるばるレイちゃんとそのお母さんが2年ぶりに来られて一緒に礼拝できることを感謝いたします。まだまだこの周りではコロナが流行っており、ワクチンもかなりお年寄りにはされていますけれども、まだ若い人まで行き渡ってはおりません。そしてその感染も杉と宮代一日ごとに少しずつ増えております。また私たちもますます気をつけて感染 対策を取らなければいけません。そして今この蒸し暑い日が終わると、今度は夏の猛暑になって、また熱中症ということに関しても注意を払わないといけなくなります。今ここで今日病気の方々、またいろいろなご都合で礼拝できない方もために皆さんでお祈りしましょう。今日の先生のメッセージが一人一人の心に染み渡って教えていただいたことを、来週の
今週の生活に生かしていくようにいたしましょう。また後でお祈りいたしますが、今月の25日に宮本先生をお迎えしてメッセージをいただきます。すべてのことを主に任せてお祈りいたします。アーメン。じゃあもう一曲賛美をしたいと思います。賛美歌354番、飼い主我が主よ。この賛美は座ったままで賛美したいと思います。
預言者たちについても語れば時間が足りないでしょう。彼らは信仰によって国々を征服し、正しいことを行い、約束のものを手に入れ、獅子の口を塞ぎ、火の勢いを消し、剣の刃を逃れ、弱い者なのに強くされ、戦いの勇士となり、他国の人間を敗走させました。おはようございます。おはようございます。いつもの方も久しぶりの方もようこそおいでくださいました。神様の祝福が豊かにありますように。短くお祈りしましょう。天と地とその中にあるすべてのものを何もないところからお作りになり、存在へと招き、そしてあなたは生きていてよい、あなたは存在していてよいと、私たちをそのように良きものとして作ってくださり、生かしてくださっている天のお父様、今日も目覚めが与えられ、ここに来ることが、集うことが許されましたことを感謝いたします。神様、一週間のそれぞれの悩みや疲れや、また悲しみを引きずっております。どうか神様、私たちの心をあなたが慰めてくださり、励ましてくださり、力をつけてくださいますように、よろしくお願いいたします。主よ、あなたの御言葉を、あなたの御声を聞かせてください。主をお語りください。主を聞いております。愛する主イエス様のお名前によって祈ります。アーメン。今年に入りまして、新約聖書のヘブル人への手紙の11章から、いろんな信仰の先輩たちのその信仰を覚えております。ちょうど半年ぐらい過ぎてきましたので、獅子と呼ばれる人たち、ギデオンさんとかバラクさんとかサムソン、そして今日はエフタという人物についてスポットライトを当てていけたと思っております。ヘブルの11章32節のところに出てきますが、これ以上何を言いましょうか。もしギデオン、バラク、サムソン、エフタ、ここに出てきますね、エフタさん、エフタさんの信仰を今日覚えていきたいと思っております。その前にまず今日バイブルキャンプデーということで、特に70周年を松原子などは、迎えています。しかし、つい昨日大変な残念なニュースがありました。せっかく夏のキャンプを予定して準備をしていたにもかかわらず、コロナのことで東京都にもまた緊急事態宣言が出てしまったということで、泣く泣く、本当に泣く泣く涙を流しながらですね、でもほとんどのベースキャンプとかいろんなキャンプが中止になってオンラインになってしまうということになりました。キャンプを楽しみにしてくれていたお友達やそのご家族の方々を主が豊かに祝福してくださるようにと祈ります。また70周年を迎えたバイブルキャンプがさらに持ち上げますようにと願います。私たちの教団には山の松原湖、八ヶ岳の連峰が 見えるですね、そのレイクサイドに素敵なキャンプ場があります。ぜひ、お伝えくださればと思います。それから海の浜名湖、静岡県と愛知県の、すぐ近くですね、その県境のところに浜名湖という風光明媚な湖があります。海とつながっています。お魚釣りが好きな人はとても好きな場所ですね。海の魚と川の魚が全部釣れてしまう。そこでもう浜名湖バイブルキャンプというところがあります。私はどちらかというと浜名湖のキャンプでお世話になったわけですけども、浜名湖のバイブルキャンプがもしなかったら私は牧師をしていないと思います。それぐらいバイブルキャンプはものすごく次の世代の信仰者を継承するためにとても大きな働きをしています。今の若手のほとんどの先生方はバイブルキャンプを通して育てられ、養われ、そして良い生活習慣を身につけていたからこそ今用いられて信仰から外れることなく歩みを続けております。キャンプに集うと同年代の友達もできるのです。そして祈り合って励まし合って、本当に神様の家族の兄弟姉妹として
一つの教会には聖霊がそんなにないかもしれない。でも全国各地の兄弟姉妹と友達になれて、生涯の友が与えられている、それは素敵なことだと思います。お芋秋もバイブルキャンプを続けてよろしくお願いいたします。エフタという人物、この人物については詩詩記の11章、12章あたりに登場します。聖書をお持ちの方は旧約聖書の創出レビ民新命記ヨシア詩詩記、詩詩記というところがありますけれども、詩詩記の11章を今日開いていただけたらと思っております。まず11章の一節を見ると、このエフタさんがどんな苦しみのもとに生まれてきたのかということが、もう一節を見るだけでわかります。詩詩記11章の一節、こんな言葉でエフタのことが紹介されていきます。創出レビ民申命記ヨシュア詩詩、詩詩記の11章一節です。さてギルアデ人エフタ、エフタとはギルアデの人であります。お父さんがギルアデさんという名前なんですけど、いつものように地図をイメージしてください。ここにガリラヤ湖があって、ヨルダン川があって、下に視界があると考えてください。こっち側に地中海、このヨルダン川を挟んで、西と東にですね、いろんなイスラエルの部族が定着していくことになります。ギルアデというのはちょうどこの辺だと思います。ギルアデ神エフタ、彼は勇士であったが、彼は遊女の子であったと記されています。とても立派な勇士だったんです。勇気のある人だったんです。ところが遊女の子という生い立ちでいました。お母さんが風俗でお仕事をしている、自分の体を売って性的な喜びを提供することで生きている、そういう遊女のお母さんのもとで生まれてきた、その子供がエフタ少年であります。今も昔も風俗関係でお仕事をしている人は多いと思います。自分で好んで、あるいは強制されて、それは違うかと、いろいろ立場が違いますが、とにかくエフタのお母さんは遊女であったんです。そしてエフタのお父さんはしっかりした方で、ギルアデという名前でありました。ギルアデさんは遊女と関係を持って性的な、そしてエフタが生まれてきた。そしてギルアデさんは責任を持ってエフタを引き取って、お母さんはお母さんと結婚できなかったとしても、エフタを引き取って育てておりました。しかしギルアデさんはやがて知的な人と結婚をします。そしてギルアデの奥さんが出てくるわけです。エフタにとってはママ母と言いましょうか、後で、やってきたお母さんになります。ギルアデの妻も男の子たちを産んでいきます。そして家族が増えていくわけです。2節、この妻の子供たちが成長したとき、彼らはエフタを追い出して彼に言った。いじめとか、それは家庭内で起こることがありえるんですね。兄弟同士でいじめてその子を追い出していく。エフタは本当に小さい頃から居場所のない人生を生きています。腹違いの後から来たギルアデの奥さん、そのお母さんが次々と男の子たちを産んでいきます。やがてその子たちが成長してお兄ちゃんになってきたときに、彼らはエフタを、長男であるようなエフタを追い出そうとするのです。彼にこんなひどいことを言うのです。おい、お前は他の女の息子だろ、うちのこのお母ちゃんの息子じゃないじゃないか、だからもうどっか行けよ、私たちのこのお父さんの家を継いじゃいかんよ、もうお前なんかどっか行ってしまえ。彼らはエフタを追い出して
と記されています。実のお父さんがそこにいたわけですけれども、お母さんは腹違い、生みの親ではない。そんな中で腹違いの兄弟たちにいじめられて、エフタは逃げていくことになります。3節。そこでエフタは兄弟たちのところから逃げていき、トブの地に住んだ。まさに彼は路地裏の少年というふうに言えないでしょうか。日の当たらない場所、一緒に家族と住むこともできない路地裏に生活する、そのようなものとなっていきました。そして路地裏には柄の悪い人たちが集まります。ヤンキーとか、そういう人たちですね。エフタのもとにはならず者が集まっていて、彼と一緒に出入りしていた。いつもドラッグとかアルコールとかそういうものにハマっている人たち、シンナーを吸っているような人たち、あるいは覚醒剤をやっている人もいたかもしれません。体のどこかにナイフなどを忍ばせていて、いろんな喧嘩も絶えなかったと思います。しかしエフタは腕っぷしが強かったので、そこでリーダーのような存在になっていたようです。エフタのもとには七つ者が集まっていて、彼と一緒に出入りしていた。エフタ喧嘩強かったので、それで兄貴とか言ってですね、慕ってくる人たちが、ヤンキーたちがですね、集まってきて、なんか集会みたいになっていくわけです。七つ者が集まっていて、彼と一緒に出入りしていた。これがエフタの少年時代であります。路地裏の少年でないでしょうか。しかし神様という方は、そういう路地裏の少年を特別目にかけて、特別祝福して、そして路地裏から日の当たる場所に移されるのです。そのことは4節からのところであることをきっかけにして起こっていきます。それからしばらくしてアンモン人がイスラエルに戦争を仕掛けてきた。アンモン人というのはこの辺を領土としていた人たちですけども、イスラエルの方に攻めてきます。戦争を仕掛けてきます。ギルアデの長老たちはトブの地からエフタを連れ戻そうと出かけていきます。そしてエフタさんに会って言うのです。6節。来て私たちの親分になってください、リーダーになってください、そしてアンモン人と一緒に戦いましょう。都合のいい人たちですね。本当に都合のいい人たちです。エフタ、お前なんかもう他の人の勇者の子供だろう、どっか行けよって言った人たちですよ。お前なんかこの家にいるなって追い出した人たちですよ。だけどいざ大変なことが起こると、僕たちを助けてくれ、頼む、俺お前がリーダーになってやっつけてくれよ、一緒に戦おう。エフタは思わず言ってしまいます。7節。エフタはギルアデの長老たちに言います。あなた方は私を憎んで親父の家から追い出したじゃないですか。苦しみにあったからといって今更なぜ私のところにやってくるんですか。虫が良すぎるじゃないですか。当然でしょう。でもその姿は信仰者である私たちと重なってくるかもしれません。困った時だけ神様に助けてくださいと言ってですね、私たちの主になってください、救い主になってください、私はあなたにしか従いますからと言って、でも困らない時にはなんか全然神様のことを無視してですね、自分勝手なことを続けていく私たち、その姿と重なっていきます。困った時だけ都合がよく助けてくれと言い寄ってくる人たちがいます。そして8節をご覧ください。さらに厚かましいようなお願いが続きます。するとギリアデの長老たちはエフタに言います。だからこそ今私たちはあなたのところに戻ってきたのです。あなたは私たちと一緒に行き、アンモン人と戦って、私たちギリアデの住民の全ての頭になってください、親分になってください。だからこそ今という
非常に厚かましいリクエストが続きます。9節、エフタはそんな中でこんなことを語ります。エフタはギルアデの長老たちに言います。もしあなた方が私を連れ戻してアンモン人と戦わせて、主が、天地を作られた主が彼らを私に渡してくださったら、私はあなた方の頭にリーダーになりましょう。そうしますとギルアデの長老たちはエフタに約束します、誓います。10節、主が私たちの間の証人となられます。私たちは必ずあなたの言われる通りにあなたをリーダーとして迎えます。そんなふうな約束が、取り決めがなされた。それでエフタはあまり気の乗らなかったかもしれない、そのところで腰を上げて彼らと一緒に戻っていきます。追い出された場所、民が彼を自分たちの頭とし、首領となさった、首領としたとき、リーダーとしたとき、エフタは自分が言ったことを皆ミツバで主の前に告げていきます。12節から、エフタの指導者としての活躍が始まってまいります。彼は血の気の多い人ではなかったようです。雷のこのようにですね、行ってもう全部雷落としてもうやっつけてこようぜという人ではありませんでした。そしてそれはイスラエルの姿と重なってきます。多くの人たちがイスラエルを勘違いしています。すぐに戦争を仕掛けてくるようなとんでもない奴らだと勘違いしている世界中の人たちがいます。しかし違うのです。エフタもそうですし、イスラエルも本来そんな簡単に戦争を起こしたくないんです。和平交渉を粘り強く忍耐を持って続けて、対話を続けて続けて、それでも相手が攻めてミサイル撃ち込んできたらもう反撃するしかない、そういうイスラエルの歴史を彼はよく知っていました。そしてエフタ自身が和平交渉を粘り強く進めていこうとするのです。それが12節から出ているところです。エフタはアンモン人の王様に使者たちを使わせて言います。あなたは私とどういう関わりがあるのですか。私のところに攻めてきてこの国と戦おうとすると、どんな理由で攻めておられるんですか。するとアンモン人の王様はその使者たちに答えます。お前たちイスラエルがエジプトから登ってきたとき、アルノン川からヤボク川、それにヨルダン川に至るまで私の土地を取ったからだ。今これらの地を穏やかに返せ。これはもともと俺たちのものだ。皆さんの聖書に地図があるでしょうか。後ろのまた開いて見ていただけたらと思いますが、まあ、川の名前とかですね、見抜くかったりするんですけども、それぞれの聖書で見てみてください。新改訳聖書2017だとですね、地図4のイスラエルの各部族への土地の割り当てという地図があるかと思います。それから今までの聖書ですと、もう私切れてますが、12部族に分割されたカナンというところの地図ですね。まあ、そうしますと、さっき私が少し語ったようなイスラエルの地図が出てきました。ガリラヤ湖があって、ヨルダン川が流れていて、死海が下にあります。こっち地中海で、こっちずっとこの辺がイスラエルの領土となっていました。川ですが、まず視界の横に流れ込んでいるのがアルノン川です。一番下の方にアルノン川があります。それから、ガリラヤ湖と視界の間のちょうど真ん中辺にこんな風に流れ込んでいる川があります。それが、ヤボク川ですね。ヤボクの私とか有名なヤボク川です。まあ、そのようなことで、だいたいこの辺で起こっていることなんだなということを覚えてください。で、イスラエルが出エジプトした時のことをエフタは語り始めます。エフタは再びアンモン人の王に使者たちを使わせてこう言うのです。粘り強く和平交渉を進めます。簡単に戦争に応じません。売り言葉に買い言葉をしません。エフタはこう言う。イスラエルはモアブの地もアンモン人の地も実は取ってませんよ。
イスラエルはエジプトから登ってきたとき、出エジプトをした後、アラノを通ってアシの海まで歩き、それからカデシュまで来ました。出エジプトの経路の地図も私にしてください。とにかくですね、イスラエル自体の歴史がそれぞれのところにもともと住んでいるその国の王様に使者たちを使わして和平交渉をするんです。いや、ただ単にあなたの国を通らせてくださいというお願いだけするんです。ところがエドムの王様もそれを聞き入れませんでした。モアブの王様もお前たちを通らせないと言って受け入れられなかったんです。イスラエルはしばらくとどまっていました。そしてイスラエルは回り道をして、なんとか約束の地にたどり着こうとしていくわけです。そして19節あたりからでしょうか、アモリの王シホンという人物が出てきますが、この人物に対してもイスラエルは使者たちを送って和平交渉、あなたの国を通らせて目的地に約束の地に行かせてくださいとお願いしていきます。しかしこのアモリ人シホンは、お前たちをやっつけてやると言っていきなり攻撃を仕掛けてきたんです。戦争をしてくるわけです。ミサイルを撃ち込んでくるような世界です。それで21節、イスラエルの神主がシホンとその兵全員をイスラエルの手に渡されたので、イスラエルは彼らを打ち破った。そうです、イスラエルが粘り強くなんとか戦争だけは避けたいと願うんですが、ついに相手が攻撃仕掛けてくる、戦争を仕掛けてくる。その時にイスラエルが反撃したのではないんです。神様が働いて立ち上がってくださって戦ってくださった、そのように捉えた方がいいでしょう。イスラエルの神主がシモンとその兵全員をイスラエルの手に渡されたので、イスラエルは勝利を得ることができました。そのようにしてイスラエルはその地方に住んでいたアモリ人の全地を占領します。アモン人の領土とは言えないところでした。しかし粘り強くエフタはいろいろ語るんですが、結局のところ27節こんなことを語ります。私はあなたに罪を犯していないのに、あなたは私に戦いを挑んで害を加えようとし、審判者であられる主が今日イスラエルとアンモン人の間を裁いてくださいよ。なぜそんな攻撃的に攻撃しようとするんですか、やめてくださいとお願いした。しかし25節、しかしアンモン人の王はエフタが送ったことを聞き入れなかった。ついに和平交渉を決裂、全面戦争に突入しようとします。29節、主の霊がエフタの上に下ったとき、今日も聖霊なる神様が働かれます。主の霊がエフタの上に下ったとき、彼はギルアデとマナセを通り、ギルアデのミツパを経て、そしてギルアデのミツパからアンモン人のところに進んでいきます。30節31節がエフタの信仰を語るときに外すことができないエフタの誓願と言われるものです。戦いを前にしてエフタは神様に誓約を、誓いを立てるんです。エフタは主に誓願を立てて言います。神様に言います。神様、もしあなたが確かにアンモン人も、あの攻めてこようとするアンモン人たちを私の手に与えてくださるなら、私がアンモン人のところから無事に帰ってこれたら、その時私の家の戸口から私を迎えに出てくるものを主のものといたします。私はその人を全焼の捧げ物として捧げますと誓ってしまう。無事に戦いに勝利して帰ってくることができて、それで自分を最初に家の中から出てきて迎えてくれる人を全焼の生贄として捧げますと言ってしまった。後からそのことは大きな苦しみを生むことになります。しかし神様はその誓いに応えて、エフタを通して、32節、主は彼らをエフタの手に渡された。非常に強力な軍隊が襲ってきたのですが、エフタは見事に勝利をすることができました。33節、彼はアレールからミニテに至るまでの20の町、またアベルケラミムに至るまで非常に激しく撃ったので、アンモン人はイスラエル人に屈服した。
参りました、主を与えます、降伏します、もう無条件に降伏します。34節、さて戦いに勝利して喜びの中帰ってきた時に何が起こるでしょうか。34節、エフタがミツパの自分の家に帰ると、ただいまって帰ってくると、なんとそこから出てきた人は誰だと思いますか。自分の一人娘だったんですよ。一人しかいない可愛い可愛い自分の娘がタンバリンを手に流しながら踊りながら迎えに出てきてしまった。彼女は一人っ子で、エフタには彼女の他に息子も娘もいなかった。エフタさんは結婚をしていて、その娘を授かっていたようになります。35節、エフタは彼女を見るやいなや自分の衣を引き裂いてこう言います。ああ私の娘よ、お前が本当に私を打ちのめしてしまった。お前は私を苦しめるものとなった。私は主に向かって口を開いたのだから、もう取り消すことはできないのだ。主に誓いますと言って誓ったことは取り消すことができない。エフタはそのようなことを娘に語ります。36節から、けなげな娘はお父さんにこんなことを言い始めます。すると娘は父に言った。お父様、あなたは私に、主に対して口を開かれたのです。口に出された通りのことを私にしてください。主はあなたのためにあなたの敵アンモン人に復讐なさったのですから。娘は本当にそのようにお父さんに語ります。さらに娘はささやかなお願いをします。37節、娘はお父さんであるエフタに言います。お父さん、このように私にさせてください。2ヶ月だけ時間ください。2ヶ月でいいんですね。私は山々をさまよい歩いて、自分が男の人を知らない処女であることを友達と泣き悲しみたいんです。お父さんのエフタは行きなさいと言って娘を2ヶ月の間出してやります。彼女は友達と一緒に山々を巡り歩き、そして自分が男の人を知らない処女であることを、性的な関係を、その楽しみを味わうことなく死ぬことを泣き悲しんでいきます。幸せな結婚をしたかったのに、神様から可愛い子供を産みたかったのに、そのことを泣き悲しんでいきます。そして39節、2ヶ月が終わって、娘さんは、一人娘はお父さんのところに帰ってきたので、父が誓った誓願通りに彼女に行いました。お父さん自ら愛する一人子を、その命を奪ってしまうことになりました。彼女はついに男の人を知りませんでした。性的な関係を持ったことは一度もありませんでした。遊女の息子として生まれてきたエフタ、エフタのお母さんはもう数限りない人と性的な関係を持って、その楽しみや刹那的な快楽を味わい尽くした人でありましょう。しかしそのエフタが主なる神様から一時的に預かった一人娘は、男を一人も知らないまま、処女として、バージンとして、お父さんエフタの手によって人生を終えることになってしまったのです。私の家の戸口から私を迎えに出てくる者、そのものを主のものといたしますと、そう誓ってしまったからです。家の戸口から出てくる、それはエフタの家族である可能性が非常に高いですよね。もちろんお手伝いさんもいたかもしれませんが、エフタの家族が出てくるのは当然でしょう。そこで考えが及ばなかった。勢いで軽率な誓いをしてしまった。簡単に神
神様に誓ってしまった。聖書の中に誓ってはならないという言葉が出てきますが、それほどに軽い誓いをすることがどんな苦しみをもたらすのか、そのことを聖書はエフタの話から語っております。しかし神様は全ての苦しみや悲しみや涙を決して無駄にはなさらない方です。神様の素晴らしいことは、マイナスに思えることさえもプラスに変えてくださるということです。エフタがこの耐え難い苦しみ、悲しみ、痛みを味わったことで、エフタは路地裏からイスラエルのメインストリートに移されるのです。ギルアデの指導者であったエフタはイスラエルの指導者として公に認められて、そしてみんなが40年ごとに4日間、イスラエルの娘たちは出て行って、このギリアレ人エフタの娘さんのために嘆きの歌を歌う、イスラエルの国葬のような話ですね。本当に国で大切な人物が亡くなったことを、国全体で年ごとにその記念の日に喪に伏す、哀悼の日を捧げる、黙祷する、嘆きの歌を歌う。これはエフタの娘さんがそんな風にして命絶たれることがなければ、そこまでのことは起こらなかったかと思います。詩篇の12章を見ますと、その後の話も出てきますが、今度は同胞であるはずのエフライムというイスラエルの一民族が喧嘩を吹っかけてきて戦いを仕掛けてくる。その人たちに前には助けてくれと頼んだのに全然助けてくれなかった、だから自分は命がけで戦ったのに、なんで今更攻撃してくるんだと言って、エフタは彼らをやっつけることになります。そして12章の7節、その締めくくりのエフタという人生、エフタの信仰の生涯を閉じる言葉が7節に出てきます。エフタはイスラエルを6年間裁いた。ギルアデ人エフタは死んで、ギルアデの町に葬られた。エフタは6年間イスラエルを裁いたと記され、そして遊女の子としてギルアデに受け入れてもらえなかったのに、死んだ後にはその亡骸がギルアデの町に埋葬されたというんです。結論を申し上げていきます。遊女の子という生い立ちによって、エフタは路地裏の少年として育ちました。居場所はない、いじめられた。しかし主なる神様はそんなエフタに信仰を与え、路地裏から日の当たる場所に導かれました。そしてやがてギルアデの指導者、イスラエルの指導者として豊かに用いられたのです。しかしエフタは軽率な誓いをしてしまうことによって、愛する一人娘の命を奪う、そんな悲しみを、苦しみを味わうことになりました。そしてそのエフタの姿は、私たちを愛するあまり、愛する一人息子の命を与えてくださった天の父なる神様の姿と重なっていきます。新約聖書4番目の書物、ヨハネの福音書の3章16節はあまりにも有名な箇所です。聖書66巻のまとめがそこにある。こんな分厚い聖書を煮詰めて整理詰めて結晶化すると、ヨハネ3章16節になると言われます。世界中の神学校の教授たちがそう言うでしょう。世界中の信仰者たちが口を揃えて言うでしょう。聖書をまとめると、一節にまとめるとどうなりますか。ヨハネ3章16節、ジョン 3:16、 父なる神は本当にあなたを愛された。
実に愛する一人息子、愛する一人息子のイエス様をお与えになったこと、あなたの罪の身代わりに、あなたを罰して滅ぼす代わりに、罪のない愛する一人息子の上にあなたの罪を全部かぶせて、あなたを罰する代わりに、身代わりにイエス・キリストを十字架の上で見殺しにして見捨てて、神に呪われた死を味わい、黄泉に落とされていった。神は本当にあなたを愛された。実に愛する一人息子をイエス様をあなたにお与えになったことに、父なる神様の苦しみを想像いたします。エフタ以上のことだったでしょう。心が張り裂けるほどの苦しみです。腹渡が割らなき、腸が痛むほどの苦しみだったでしょう。エレミア書やイザヤ書やいろんな預言者が預言している通りです。敵である私たち、神の敵である私たち、都合のいい時だけ呼び出して利用することしかしない神の敵、都合悪い時には刃を向けて十字架に貼り付けにして殺してしまう、そんな神の敵である私たちを救うために、ならず者のろくでなしのアメージンググレースで言うならば、ウレッチという言葉ですよね。とんでもない罪人の頭、自分のためだけに全てを利用し、どこまでも自己中心で、どこまでも自分勝手で、そして自分が神様だと思い上がって、自分は正しく誰かが間違っているとしか思えない私たち、良いことが起こると全部自分の手柄にし、悪いことが起こると全部神様や他の人のあるいは社会のせいにして、自分は悪くないと謝らない、そんな私たちがまだ罪人であったとき、その罪人である私たちを、あなたを救うために、必ず死ななければならないあなたが永遠の命を得るために、天のお父さんが誓願を立てました。神様、私が作った人間が一人一人私に刃を向けてきて罪深いものになったとして、ぜやその時にこそ、私は愛する一人息子を彼らの彼女らの身代わりに十字架で殺します。岩渕誠さんというクリスチャンのシンガーソングライターが作った死の涙という歌もありますが、十字架で愛する一人息子が苦しんでいたとき、それを天からご覧になっていた父なる神様は涙を流されたと思います。そしてけなげに何も罪を犯さないそのイエス様が、その天のお父様に向かって、お父さん、彼らを許してあげてください、今十字架につけて殺そうとしている彼らを許してあげてください、なぜかというと彼らは何をしているか自分で分かってないで、平気で悪いことを続けて続けて、もうぐちゃぐちゃにぐちゃぐちゃにぐちゃぐちゃにやり続けてるんです。でも彼ら何してるか分からないんです。私に免じて彼らを許してあげてください。敵を許す愛です。私たちが悔い改める前の、ごめんなさいを言う前の許しです。神様は本当にあなたを愛されています。だからこそあなたが生まれてきてよかったと言える人生を生きてほしいのです。あなたは死ななくてもよい、あなたは生きていてよい、存在そのものが罪ではない。神はあなたを全身全霊で本当に全てをかけて愛しておられます。お父さんのエフタの愛する一人娘の命を奪った苦しみ以上の、その苦しみを父なる神様は永遠に味わい続けていることでありましょう。それぞれ祈りの時を持っていただけたらと思います。
ご自分の言葉で正直に神様に向き合っていただきますと感謝です。声に出せる方は声に出して祈ってみてください。心の中だけでも結構です。神様、あるソングライターは路地裏の少年という歌を作って、そこからギターを片手に今も歌う旅するソングライターとして活躍されておりますが、まさにエフタは路地裏の少年でありました。遊女の子という生い立ちによって彼は居場所がなく、路地裏にしか居場所がありませんでした。誰からもお呼びがかからない、誰からも受け入れられない、社会の中の不必要な存在として、いなければいい存在として、いじめられていじめられて、本当につらい人生を路地裏で生きていました。柄の悪い人たちしか集まれませんでした。しかし主なる神様はそんな路地裏の少年エフタに信仰を与え、その闇にまみれた路地裏から日の当たる場所に導かれました。そしてギルアデの指導者としてだけでなく、イスラエルの指導者としてエフタは豊かに用いられました。しかしエフタは軽率な誓いによって愛する一人娘の命まで自分で奪ってしまうことになりました。エフタの姿は、私たちを愛するあまり愛する一人子の命を与えてくださった天の父なる神様の姿と重なってまいります。どうか神様、都合のいい時だけ利用しようとする私たちを許してください。私たちの罪を許してください。私たちの自分勝手さ、自己中心さを許してください。そして主よ、十字架を見上げます。そこに私の全ての罪が釘付けにされ、そして私を訴える全ての債務証書が破り裂かれ、そして戦いはすでに決着を迎えて、イエス様が勝利者として私たちの罪に勝利してください、悪魔に勝利してください、そして罪と死に勝利してくださって、死からよみがえられて今も生きておられます。どうか私たちに贈られた神様からの命がけの大切な大切なギフトを私たちがないがしろにすることなく、心を込めて感謝を持ってイエス様を信じ受け入れていくことができますように、そして私たちが永遠の命をいただいて罪許された神様の子供として元気に生き生きと本当に幸いな人生を歩み始めることができますように、日の当たる場所をメインストリートを堂々と神様の愛の中で、神様の恵みの中で喜びと賛美を持って歩むことができますように導いてください。そのために主よ、バイブルキャンプも用いてください。それぞれの諸教会での信仰継承の働き、教会形成の働きを続けて守り導いてください。愛する主イエス様のお名前を通して祈ります。